はい、皆さんこんばんは、100円です。すいません。ということで今日も続きやっていきたいと思います。今から外に出なきゃいけないんですよね。なんかコメントでゲームの音が全然聞こえないですって言ってたんで、ちょっとまた調整してみました。すいません。じゃあこっからが真の、サイコブレイクだってことでね。まあ外に出ろよと言われてる。あった。このシグナルがどこにあるか、わからないと、みたいな。ロックオン？左側に出てくるのか。おー、マジか。そういうことか。これでロックオンしろって。あ、来た。ロックオン。来た。いっぱいいすぎなんだ。いいから、これ以上ひどい状況になったこともあるだろ。武器もあるし。武器を見つければ。こっちだ。これがオニールが言ってたシグナルか。オッケー。で、これも？女の子の声。遠いなぁ。でもこれしかない。これがリリーだといいんだけど。コミュニケーターで女の子の場所を中。なんだ？でかいモンスターじゃないですよね、まさか。怖いなぁ。巨大破壊獣っていう漫画のこんなんだったな。一体なんだ？これ以上壊れたらもうユニオンはなくなってしまう。早くシグナルを見つけないと。あれ、あの出し方ってどうやって出すの？あ、これか。気持ち悪いな。もう一個でもシグナルあるよ。どっちだろう。でも、あれかな。三角で出すのか。でも武器が先取り行きたいから、女の子よりも、多分これサイドクエストってことなんでしょうね、きっとね。どうしようかな。Oh my gosh.回復がある。これにしといて。よしよしよし。目的地としては、まっすぐ右側の方か。こいつらが気づくかどうかが、大丈夫かな。Oh my gosh、あの上にもいんの？あそこか。どうしようかな。とりあえず、この上行けるけど。あいつ倒すとか、上行きますわ。上行って、それで、あいつ倒して、上から見れば、てか、うわぁ、何あれ、ドアみたいな。あれみたいだな。あの、映画の、何でしたっけ。ディカプリオが出てるやつ。インフィニットじゃなくて、あ、忘れたわ。街がカーッとなって、人の精神の中入ってくやつ。忘れた。とりあえず倒そう。今回でも、あれか、後ろからだったら好き放題倒せまくれるの？ジェル。オッケー。で、目的地、武器を先取り行きたいから、多分緑サイドクエストだと思うんだよな。どういうこと？近いってこと？クライムダウンできるな。
だけどフェンスがあるから、ちょっと待って、フェンス越えて降りられないかな。あの赤いシグナルはどういう意味なんだろう。ここで降りたらフェンス越えられる。あれちょっと待って、あここだ。おお、何これ。え、モビアスから連絡はない、切られたんだ。アルファワンエマージェンスに連絡する、プロトコール通りやれ。アルファワン、マジか。テクチームはいいよ、あいつらは。これはもうマリンの仕事じゃない。もう他のやつらなんかどうでもいいんだ。マジかよ。もう疲れた俺は。じゃあ武器を見つけて行こうぜ。あいつら人間ではないんだ。もうどうせ殺せ、あいつらは。なんだ今のは。ここにいたみたいだな。どこに行ったんだ。ちょっと待って待って、え、もっとシグナルが出た。別々なところに行ったみたいだな。武器が必要だな。マジっすか。両方行けって、離れすぎだから。ちょっと地図の出し方は結構離れてんな。しかも戻んなきゃいけないのか。ふざけんね。こっちの方がシグナルでかいのは意味があるのかな。とりあえずこっち行くか。オッケー。ふざけてんな。逃げながら。ああ、まあ、ここだよね。あ、なんかある。おー、ナイス。ネイル。オッケー。電車の中とかある。ああ。大丈夫かな、入って。ああ！いい！ああ！もう最悪だ！オーマイガーシュ。やばいやばいやばい。当たらねえし！早い！あ、もう！ちくしょう、電車なんかに手出すんじゃなかった。分かってたのにな。なんで、そういうことだよ。ナイフ、いけいけいけ。よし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 。てめえこのカス。おお、1300来ましたね。オッケー。で、この中に何か戦利品がないかってこと。ここまで苦労したんだ。いきなり起きてくんね、お前ら。おー、いいね。これだけ嘘ー。ああ、待って、なんか今奥光ってた。来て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 来た。貴重品じゃないかな。ポーチアップグレード。あ、もっと弾持てるんだ。あ、なるほど。あ、こういうのもあるの。これぐらい。あ、でもこういうの面白いですね。貴重品があるよ、みたいな。あっ！え？いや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 、ちょっと待ってよ。
違うよ。あー、え？よし、これで終わりだろう。ああ、来て来て、そういうことか。なるほどね。ああいうのを積極的に使っていった方がいいってこと？ガンパウダー。オッケー、待ってよ待ってよ。ここはじゃあオッケー。さあ、どうしようかな。ここ行くか。ここセーフハウスでしたっけ。セーフハウス戻るか、一旦。いや、ちょっと戻ろ。怖い。どれぐらい敵がいるのかもちょっとまだわかんないから。てか、いらないから、これ。しゃがんでこう。いろいろ調べられるな。オープンワールドっぽいな。あ、さっき来たとこか。あー、まあこれ普通に帰ればバレないもんね。オッケー、ちょっと待って、セーフハウス戻ろう一旦。100円のミニ冒険はちょっと一旦終わりだ今日は。まあ走ってっていいんじゃない。あとあれですよね、敵がどれぐらい頻繁に復活してくるかっていうのもちょっとすごい気になる要素ではあるんですよね。 OK。 あー、やったー。で、コーヒーが今度復活してんのかって話なんだね。それも知りたい。戻ってる？ないわ。マジか。とりあえずセーブしましょう。オッケー。はい。アクセル。よし！じゃあとりあえずここまで。ここまでご視聴ありがとうございました。次回また続きやっていきます。ピース。